不満偏向法、ストライキのように、悪いのは経営側だ。と、無関係な人々の不満、それを標的へ向ける認められた呪いの手段は、でも実際は罰しにくく他への転用、それももちろん可能、だ。今、メディアで集中する、統一教会、へのバッシングにしかし、彼らは割と平気な顔ではある、なぜか。ともかく彼らにとって、諸悪の根源それは、昭和天皇、そしてそこに通じるものすべて、ではある。それに対して、現実はどっち？感覚で、多分、不満偏向法。ウクライナ負けたよね？おいう大賀さんそれ。盛大に向け続けてるとは、思うがしかし。自分はもちろん、大賀さん、ではなく、そのロジックにも今のところほころびのようなものは見えない。戦争はテレビゲームでやったことにしてしまえばいい。シンプルな、しかし強固な正論は果たして、勝つか？